速報です。先ほど午後5時過ぎ、岐阜県坂祝町の踏切で列車と軽乗用車が衝突し、1人が心肺停止の状態となっています。こちらは現在の現場上空からの映像です。軽乗用車の前方部分が大破しています。周辺には消防車両が駆けつけています。警察官の姿もあります。警察と消防によりますと、今日午後5時過ぎ、坂祝町坂倉にある JR 高山線の踏切で上りの普通列車と軽乗用車が衝突しました。軽乗用車の車内からは運転していたとみられる73歳の女性が救助されましたが、心肺停止の状態となっています。 JR 高山線は現在岐阜から美濃太田の上下線で運転を見合わせています。